ということで、今回はですね、いつもとちょっと違う感じの場所からお届けいたします。今日はですね、こちら、東京国際フォーラムでやってる、ワークマンさんの SS の展示会、そうみたいです。はい。春夏向けです、ね、実はちょっと僕だけじゃなくてね、今日はカメラマンでご協力していただくんですけど、ユニクロとかの動画を普段見ていただいてる方だったらもうご存知かと思いますけど、イッチーくんですね。ああ、どうも、すいません、急遽。一丁なんでね。ああ、一丁と一丁で。弟みたいな。ありがとうございます。ポジションで。今日は、はい。ちょっとイッチーくんカメラ回させていただきます。はい。まあ、本当に、ちょっとイッチーくんは顔出し NG なんでね。すいません、本当。画面に映ることはないんですけど、もしかしたらこの動画を見てる間にポロリがあるかもしれないので。ポロリないっすよ。楽しみに最後まで見ていただければと思います。すごいですね。はい。とりあえず、ちょっとワークマンの展示会ということで、試着もなんかできるみたいだし、まあ、どんなラインナップが SS 揃ってるかっていうところをね、今日はいろいろとレポートしていきたいなというふうに思います。まあ、僕はワークマンさんに別にお金もらってこの動画回してるわけじゃないですし、まあ、本当にいつも通りですね、まあ、別にディスるとか褒めるとかそういうもとではなく、本当に自分が思ったことをこう感想として皆様にお伝えしていけたらなというふうに思っております。まあ、とりあえず僕以前にも一回だけワークマンには店舗に行ったことがありまして、その時に Vlog 回したんですけど、その時は正直あんまりいいなって思うものなかったんで何も購入もしませんでしたし、はい、そんなに褒めるような内容の動画ではなかったんですけど、まあ、今回はもうしっかり多分フルラインナップが揃ってる状態のワークマン、もう完全体ワークマンが見れるんで、はい、まあ、もちろん本当いいものがあれば皆様にもご紹介したいなと思っておりますし、まあなんかね、いいのがなかったらいいのがなかったで、まあちょっと会場内なんでね、あんまり変なことは言えないですけど、いいとこ見つけましょうよ。はい、まあ、ね、そうありますよ絶対。うん、けどあると思うんで、まあいっちーくんなんかの意見とかもね、いろいろ聞きながら、はい、ちょっといろんなものをまあ紹介できたらと思うんで、ぜひ最後まで楽しんでいただければと思います。お願いします。のポロリもお楽しみに。ないです。今着てるのが、僕ずっと今まで着たくて着てこなかったファン入りのベスト。ここになんかモバイルバッテリーがついてて、あ、すごい。なんか多分ファンのあれを調整できてって感じか。で、この iPhone の15と同じ端子かな？で、充電ができると。で、どこで電源をオンするんだろう。あ、けどもうオンになってる。回ってますよ。あ、けど風来てますね。どうなんだろう。なんかちょっと今ヒートテックを着てるから正直涼しさが全くわかんない状態ではあるんだけど。あ、すごい。あ、すごい。すごい涼しい。これけど一応多分ワークマンの中では人気商品というか、なんか話題になってるやつで、やっぱ風を出すとちょっとこう立体的なフォルムも出るというか、中綿が入ったフォルムが出て、確かに意外と正直ちょっとここまでワークマンの商品いろいろ見てきた中でも素材はファッションに落とし込みやすい素材、比較的。あ、これけどめちゃくちゃ涼しいわ。ちょっとファン見たいっすね。ファンが、どん。あ、でもこっち外れますよ。外れる？はい。おー、こういう感じです。で、めちゃくちゃ回ってる感あるから、電車とか気まずいかもしれない。結構モーター音はそれなりにするかなって感じだけど。けど、外とかだったら気になんないかな。けど、電車とかだとちょっと隣の人とかに音は聞こえちゃうけど、うん、けど、これはね、めちゃくちゃ涼しいと思います。え、ちょっと、イッチーくんにも来てもらいたいわ。ちょっと来ますか、じゃあ。ちょっと感動を味わって。どうすか、イッチーくん。いや、来ますね、風。来るよね、しっかり。さっき言った通り、シルエットがなんかこう、
広がってるよね。普通のクリエイターの方。そうだよね。ちょっとだから普通の薄手のなんかナイロンのペライやつとは違ったボリューム感出るよね。はい。結構スタンドも意外と綺麗に立つんで、風のおかげか。確かにね。うん。顔がギリギリ映ってないんで大丈夫ですよ。なんかスウェットとか合わせてもいい感じですし。だって意外と今日のコーディネートでそんな変じゃないからね。これ質問絞れますよね、多分。なので。うん、多分絞るともうちょいパフ感が出るというか。はい。うん、それのパンツですけど、ワイドパンツとかで。ね。白 T にこれ着るだけでも可愛いか。意外と、これは、いいよね。ちょっと、ファッションアイテムにはないアイテムだからね。あとは、この、扇風機が見えるデザインが、どうなんだっていうところは、けど、かっこいいっちゃかっこいいのかな。そんなに嫌な、あ、隠せるね。はい。これ、多分こっちも。うん。まあ、若干、こう、隠しても、あとは見えちゃうけど。確かに。まあ、けど、そんなに気になるほどではないかな、って感じかな。はい、うん。こういうのがもっと見つけたいね、こっからね。色がちょうど、まあ、まさに一丁さんが好みそうなカラーで。確かに。これこのくらい、うん。はい。なんか、ちょいミドルぐらいで。なんかこのブルーのカラーが、まあ、なんかちょっとおしゃれ系というか、アウトドアブランドにありそうな。はい。ブルーだからね。はい、うん、普通に。シャレた印象で着られそう。ちょうどユニクロのクルネックと同じ丈感なんで。確かにね。なんか、ユニクロにも着やすいというか。ちゃっかりこういうとこにね、バックルついてたりもするしね。あ、はい。うん。ここも実、持ちやすい。ね。これはいいかもしれない。ちょっとブラックいいかもしれない。ね、はい。うん。ちょっともうちょい見てみますか、いろいろ。はい。はい。ということで、会場でついに大物に出会いましたよ。悪意ある。悪意ある。スプチャンネルのウルマさんでございます。はい。ウルマです。ね、まあ、YouTuber として唯一多分、YouTuber を僕とウルマさんぐらいしかいないですからね。はい。しかも割と歴も長いんで。そうですね。大丈夫ですか今、たまたま僕たち今ね、はい、空調区ゾーンにいるんですけど、ね、ファンの音が。確かに。けどこれすごいですね。僕、生まれて初めて来たんですけど。あ、そうなんですか。やっぱ涼しいですね。いや、本来は、なんかその、作業場でのおじさんの、洋服だったんです。最近結構、なんかかっこいい服みたいな感じで。けど、夏物なのに、中綿が入ってるような、この、ボリューム感が出るのが、ね。そうなんですよ。面白いですよね。そうそうそう。で、多分、動画見てる方伝わないと思うんですけど、思ってる以上に涼しい。いや、そうっすよね。うん。これは。けど、あれですよね。結構、音は鳴りますね。音は鳴るんで、まあ、電車の中とかちょっとオフにしたいとかね。そうですね。まあ、それをしていただければ全然いいですし、うん、あとは、自転車通勤とか、そういう人にはめちゃめちゃいいんじゃないかなと思いますけどね。ウルマさんとか、持ってます？このタイプ。持ってないです。あ、持ってないですか。けど、業界でめちゃめちゃ売ってるっていう情報だけはやっぱり入ってくるんで。ああ、そうなんですね。そんなに売れるらしいんで。ね、ちょっと、欲しくなりますね。そう、着るとね。ファッションとかじゃないシーンではめちゃくちゃ活躍しそうじゃないですか。あ、そうかもしれないですけど、なんか前、これも最初なんか手に持つ扇風機あるじゃないですか。これは最初否定派だったんですけど、やっぱ持ってると慣れるんで、これもなんか抵抗なくても作るんじゃないかなって思ったりしますけどね。あ、ちょっとじゃあゆうごちゃんもいいですか。いいですか。せっかくなんでちょっとだけ。スーチャンネルのゆうごちゃんでございまーす。ゆうごちゃんとかちなみにこういうのを私服とかで使います？使いますね。ゆうごちゃん着る方ですか？めっちゃ着るんだ。着る方だと思います。それこそフレッシュサービスで、以前クルーショップ出てるんですよ。それ買おうかなってなってたんで、ちょっと今テンション上がってます。そうそうそう。けどこれちょっと来たら買っちゃう。これっていくらなんですか？これがモーター付きで、確か1万円とかですよ。あ、1万円なんだ。ちょっと悩みますね。まあ、けど、これ、このファン、モニ、バッテリーあるんですよ。これあまりにも安いやつけちゃうと、トラブルの元になっちゃうから。ああ、確かに。そっか。バッテリーのこと考えると、1万円はしますよね。そうなんですよ。これが結構高くて。安いやつだと、このなんかバッテリーが熱持っちゃって、逆に熱くなっちゃったりするんですよ。そういうところも考えて作ってたと思います。なんか、ウルマさんに聞くのもあれなんですけど、これバッテリーどんくらい持つんですかね。わかんないですよ。ワークマセットだよね。わかんないっすか。
けどどうなんすかね。けど充電とかはなんか家のなんかモバイルバッテリーと同じ扱いで、そうっすよね、うん、だから充電しやすいみたいですね。これ上松さんに聞くのなんなんすけど、これで iPhone って充電知らねえよ。確かにこれ iPhone で投げるとどうなんすかね。聞けよ、もう赤のブースにいろんな方いらっしゃるんだから、ワークマンの方が。できんのかな。いや、できそうじゃないですか。できそうっすよね。バッテリーの代わりにも。このバッテリーって、どのぐらい持つんですかね。あ、時間。はい。ちょっと詳しい。すいません。意外とあの、ワークマンさんね、各ブースにいらっしゃって、めちゃ丁寧に。はい。けど、僕、ワークマンにのこの展示会来て感動したら、やっぱり、一つ一つのセクションで、ちゃんと、説明したがってくれるんで、ね、相当開発の思いがあるでしょうね。いやー、だと思います、うん。かなり力入ってる。で、なんか、ファッション的な観点の説明じゃなくて、やっぱりこう、機能性のこだわりとかを。機能美ね。なんか、だから、ある意味違うベクトルのオタクたちが作ってるんだなっていうのが。そうかもしれないです、うん、それは。あ、あれが。けど、あれが、おいか。あ、バイヤーズ。ワークマンのバイヤーズ。これって、あ、それか。今ちょっとカメラ回してるんですけど、いいですか。先週はい。こういうことだ。はい、ただこちら紹介させていただいてるんですけど、はい、バッテリーってどのくらい持つものなんですか。今着ていらっしゃるものが、ワークマンのバッテリーのもので、はい、こちらで今着てもらってるものが、市販のモバイルバッテリーを使えるもの。はい。で、まあ、市販のモバイルバッテリーの方だと、付属のものが、これ。こうですね。うん。まあ、まあ、強、中、弱で3段階にできるので、この時間で。どんぐらいですか？最大で、9.5 時間。あ、意外って、けど、マックス回して持つってことですもんね。そうですね。あ、じゃあ1日ぐらいだったら全然大丈夫ですね。そう、で、もう一個、今つけてらっしゃるやつが、ああこれ、ちょっと色違いですけど、うん、これも強、中、弱。最大っていうのがあって、うん、強運転の時は 2.5 時間。で、弱運転すれば24時間以上持つ。24時間持ちます。すごい。で、普通に、ちなみに、はい、ちょっと、これでスマホとか充電はできるんですか？あ、これは今シーズンからの改良点で、はあ、今まではこの DC アダプターじゃなかったんですけど、はあ、この裏側にですね、これタイプ C をつけまして、タイプ C から出したら出力できる。できる？すごい。ここからすごい、ありがたい。で、もう一個あって。おぉ、ありがたいですね。携帯充電。これ、このセクションだけで一本動画撮れそう。ちっちゃい。ハーフバッテリーって言って、はあはあ、まあ大きさがちょうど半分になるんですけど、こっちだと、タイプ C だけじゃなくて、タイプ A も、出力できるようになってます。ありがとう。まあ実際持ち運ぶのってこんな大きいバッテリーにちっちゃい方がいい。いや、そうっすね。ただ、電圧がこれ 18.6V なんです。こっちは 8V なので、若干出力が落ちる。いやいや、もうちっちゃいですか、しょうがないですよ。そうですね。で、こっちだったら、バッテリーの持ち時間が、まあ最弱モードだったら、何時間？ 9 時間。9時間。持つ、持つ。はい。しかもなんか木目でおしゃれっすね。なんか、バッテリー。ね、めちゃめちゃ。ブラックもあると。ブラックもあります。で、この大きいやつ。あれですか、うん、本体とこれは別売り。別売りですね。あ、そうなんですね。セットのやつもあるってこと？あれ、あれセットこれ今着てらっしゃるのが、セット。そう、エントリーモデルって言って、ね、まあ、プロのお客さんとか、大体みんなウェアだけ持ってたりとか、バッテリー持ってるの、それぞれ買うんですけど、まあ、初めて使われるような方だったら、エントリーモデルって全部一緒に入ってるものを選んでいた。持ってないですもん、やっぱりまだ。フェイクなんですけど。これって、買われる方とかって、どういう用途で買われる方が一番多いですか？元々の開発は、どういう用途で？元々はやっぱりその作業現場、過酷な暑い作業現場で着られる方が多いんですけど、今は、例えばこういう無地のソリッドカラーのやつとかだったら、キャンプとかフェスとかでも着ていてるし、で、このエントリーモデルで言ったら、一番おすすめなのは、高齢者だった、年配の方、農作業とか、ビニールハウスとかでも、暑くなったりしたんですよ。ただやっぱり、あんまり、なんだろ、物にお金をかける方って多くないんで、うん、こういった安いエントリーモデルがあったら、導入で来てもらえる。そうな商品なんですね。ありがとうございます。はい、ということで、ちょっと、ちょこっと取るつもりが結構、いやいや、いいじゃん。そんぐらいね、意外と掘り下げてみると面白いな。ワークの展示会の面白いところだったり。ということで、ちょっとね、つぶチャンネルのお二人にもご出演いただきました。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。
ユニクロ U もね、この後、始まりますんでね。そうで、よろしくお願いします。ぜひ、コロナチャンネルも、スプチャンネルも、そして、イッチ君のチャンネルも、お願いします。お願いします。はい、ちょっとね、面白いアイテムを見つけました。これがね、ステルスジャケットってアイテムですね。お値段が、2900円。なんか、メッシュの素材と、まあ、こういうポリエステルかな。こういう感じのちょっと高密度の素材を混ぜ合わせた、あんまりアパレルのアイテムでは見かけないようなデザインの、ジャケットですね。フードジャケット。これあれなんですよね。ちょっと担当さんに説明してもらおうと。ありがとうございます。本来ならどういう用途で使うの？本来の用途はですね、はい、虫除けの機能がついておりますので、うん、農作業をされたり、ガーデニングで、うん、まぁ、ちょっと、そんなにがっつりした農作業着がないのが欲しいし、で、なおかつ虫除けがついてるからいいよねっていうので作られてた品で、うん、こちらちょっと失礼しますね。はい、このシャフクの方がですね、今ちょっと顎直撃するんで上げられないんですけど、うん、上げるとこのフードのここの部分までこう、ああ、はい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 。でも網網だから見える。だから、顔面まで守りながら、蚊から守りながら農作業できるっていうものでございます。じゃあ、こういうことですね。ああ、そういうことです。ああ、帽子が。帽子こういうことでございます。本当に虫から守れる、はい。そうです。機能付きのってことですね。そうです。本来はそこを目的としたものではあるんですけれども。けど意外と、まあ、僕らのちょっとファッション関係の、はい、YouTuber なんですけど、はい、なんかファッション的にも、悪くないというか新鮮。ありがとうございます、うん、いやそういう用途で作ってるわけじゃないですよね。いやそういう用途も確か想定してた気が。想定してるんですね。しますね、はい、これ面白いのが今僕無地なんですけど、一応こういうネイティブ柄みたいのもあったり、なんかネイティブ柄可愛くない？ちょっと境っぽいというか、そう境っぽいよね。あと逆にちょっと ACGみたいなノリでこういうのもあったりね。はい。これは今度カラーっぽいってカラーっぽいかな。確かにそうですね。感じもするし、あとこれ、ちょっとブラウンはないですけど、パンツとかは逆にこんな感じで、膝下だけメッシュの素材になってる、こういうパンツもあって、なんかこれだとちょっと今の Y2K みたいな雰囲気も出るから、うん、若者とかだったら、おじさんはちょっと、恥ずかしいかもしれないけど若者とかだったらイッチ君世代とか、イッチ君30歳ぐらいだもんね。もうちょいで。そうですね、うん、ちょっと恥ずかしい。まあでもまあ黒だったらいけるからってくらいですね、うん、けど面白いっちゃ面白いよね。そうです。アパレルではない発想で、はい、うん、これも蚊よけのための。そうです。基本的にもここの辺りのものはそれのが本来の目的のものではあるんですけど、でもちろん取り外せてショーツとしても使えるみたいなことですもんね、はい、これも取り外しはできないか。これははい、半袖とかにはならないものですね。これは面白いんでちょっと個人的に気になるアイテムですね、はい、お値段2900円なんでそんなに値段高いなって印象もなく、コスパはいいなっていう印象ですかね。はい、もちろんブラックもありますし、うん、この辺の色味とかも綺麗な色味で、ね、なんかちょっと迷彩っぽいのもあったよね。いやけど安いか冷静に考えて。なんかユニクロとかだと5級とかしそうだもんね、はい、うん、ポケットも何個ついてんだってぐらい。いやそうなんだよね、結構いろんなとこにこんな収納、はい、やっぱワークマンはポケットがいっぱいついてるのがいいとこですね、はい、修正と言っても過言ではないようなあらゆるアイテムにポケットの中にポケットがついてるみたいなものもね、すごいですね。ここまでやんないからね、ユニクロ GU とかだと、はい、内側はさすがについてないです。面白い。はい、ちょっとまた気になったのを着てみました、はいはい、これがね、ワイドラゲッジノーカラージャケットというアイテムで、僕今着てるのがスミクロで、お値段が2900円のアイテムです。これってどんな用途で作られたアイテムか。そうですね、こちらの弊社が得意な撥水だとかっていう、特にそういう機能はなくて、もう完全に一般的なお客様がカジュアルに着ていただくというものですね。あ、じゃあ結構ファッション的なそうです、ね、これはアイテムになるんですか。ただし弊社の商品なので皆さんがどうしても便利というところでポケットをつけてっていうところがあったんですけど、逆にそのポケットがあるから買わないっていう声もいろいろ今まであったんですけど、
まあ、その辺がちょっとうまく見えてて、うん、で胸元にこの切り裂けとポケットがあるんですね。まあ、この辺なんかはポケットに見えないけど物が入れられるという。これポケットなんですか。そうですね、ちょっと、はい、届けますか。こうか、はい、ここに何を入れるんですか。まあそれぞれです、まあ先ほどもね、まあ、結構物をなくされる方からなんかすると、うん、ここよりもこの辺のちょっと小さいものを入れるからね、ならないと思いますよね。なんかこの新鮮ですね、ボタンもこのボタンも新しいんですよ、こちらこういうタイプのボタンで、なこれはこだわりとかがあって、ちょっとでもですね、あのボタンとしてはちょっと珍しいボタンではですね、ちょっとまあ物をすごくバイヤーでチャレンジしてデザインを使ってるからですね、うん、これは襟はなしのデザインにしたのは何か理由があるんですか。今ですね、やっぱ向こうカラーっていう切り口が、ね、結構で、まあ割と今までやっぱどうしても襟がついてるっていうものが多かったので、割と若いあ、じゃあもうファッション的なアプローチでってことなんだ、ね、ええ、じゃあこれ真っ黒じゃなくてちょっとこの抜けた墨黒の色にしたのもファッション的な。そうですね、ベタ黒になるっていうとやっぱりあのベタってしてしまうんですね。あ、ちゃんとそこにこだわりがあるんですね。カラーは結構こだわってますね、はい、これそう結構カラーバリエーションが、まあなんかユニクロ U ともまた違いますけど、このグレーとかもちょっとスモーキーなグレーだったり、ブラウンもちょっとこうスモーキーなブラウンだったり、ネイビーもなんかこうフォーマルなネイビーよりはちょっとなんだろうね、ミリタリーテイストな感じのネイビーの色味でね。で黒ももちろんこのまた墨黒で、これセットアップでも ね着られるような感じで、結構僕これセットアップでちょっと着るの全然ありかなっていう風に思うんで、しかも涼しいですよね。これはポリエステル、ナイロンになる、ね、あ、ナイロンなんですね。なんかね、普通に着れそうな感じがしてます、セットアップで。ちょっとパンツ脱ぐのはめんどくさいしないですけどこれはほんと普通に着ててもちょっとバケットハットとか合わせちゃえば、はい、それっぽい雰囲気で着られるかなっていうので、うん、これ結構おすすめかもしれないです。発売はいつ頃になるんですか。2月の20日なんで、もうすぐですね。あ、もうちょっとなんですね、はい、前提のワークマンに入りますし、洗濯ももちろんね、はい、ガシガシできますし、はい、結構涼しいんで夏手前まで全然着られると思うし、これ結構いいかもしれないです。一応ちょっとこんな感じですね、結構身幅が広い感じで。そうですね、結構身幅広くて、で別に袖とかももう普通にまくって着ることもできるような、袖口はちょい広めぐらいな感じで、なんかあれですね、袖がちょっと短めにデザインされてますね。そうですね、うん、でちょっとドルマンっぽさもあるような感じで、はい、これはいいかもしれない。個人的にで僕結構ブラウンを選びがちですけど、なんかこの墨黒の色味が本当ミリタリーっぽくてすごいんで、うん、ちょっと墨黒推しでこれ気に入ってますね。はい、はい、見つけました。あのですね、僕結構あのユニクロの YouTubeやっぱやってるんで、あの他の人の YouTube とかもちょっと見させていただいてるんですけど、いつもよく出てくる TTV の方にお会いできました。こんにちは。こんにちは。あれですね、僕ちょっと実物見てこんなオーラある人なんだと。ええ、ちょっとびっくりしました。ヒゲこんな長いんですね。ヒゲそうです。そんなに気にならないですけど、思ったよりインパクトがあって。スタイルもめちゃくちゃいいです。ありがとうございます。ちょっと太ったんですけど。あ、そうなん、前より、はい、でもなんか声もめちゃくちゃかっこいいんで、あ、普通にかっこいいなと思ってちょっとやっぱ画面上で見てる人に出会うと芸能人に出会ったかなって嬉しいです。今日はあれですか、あれですよね、東京じゃないですもんね。そうです、九州で、九州ですよね。ここからいらした。そうです。どうですか、ワークマン今回。すごいですね、めっちゃ広いし、うん、すごいアイテム数多いし、はい、なんか今日もそうなんですけど、はい、普通に着れます。これで東京来ました。ワークマン。ワークマン。あ、そうなんですね。はい、こう見るとかっこいいですね。いや、着る人なんすかね。いや全然そんなないですけど、もう誰でももう、はい。これからね、またいよいよそろそろユニクロ U が新しく始まるんでね。ぜひあの月 TV さん毎回ね、ユニクロレビューも。はい。やってるので、あの、このなチャンネルとともに、チェックしてみてください。ということで、すいません、なんか突然で、ありがとうございました。そろそろ帰ろうと思ってたんですけど、あの、初対面の隊長さんが目の前にいたんで、ちょっと、ここで、最後に突撃して、隊長さんに行きたいと思います。僕も初めてなんですけど。隊長、隊長、
はじめまして。あの、いいっすか、あれ回ってるんですけど。あ、はじめまして。はじめまして。あ、はい。ついに隊長に出会いました。殺されるのかと思った。いやいやいや、ネットレポチリ隊の隊長さんです。あ、じゃあこっちもいいですか。あ、はい、一緒です。嬉しい、初めて会いました。なんか私も初めて来て、こんなに場違いな人間が来ていいのかと思ったら、同じく場違いな人間が来たので。僕もそう安心しました。意外とファッション系の人、ちょっとウルマさんもいるんですけど、そう、あ、さっきね、月 TV さんにお会いして、そういう、その中でこの隊長さん見つけたんで、ちょっと突撃で。あ、そうですか。え、何時から来たの？けど、ほんと、9時45分集合で、で、説明もちゃんと受けて。受けてないです。もう、自由に見ました。私、今、仙台から新幹線に行って、で、この後、飛んでないので、昼の散歩しなきゃいけない。でも、ババッと出るんで、ありがとう。うん、富士山に会えると思わなかったの。僕も、する気なかったんですけど、この間、あの、これ、撮影してくださってる方が、イッチーさんっていう、あの、え、紛らわしい、イッチーさん。やっぱりユニクロとか、ああ、やられてるチャンネルの。顔映ってない人ですかね。そうです、そうです。じゃあ、ダメです。顔にしちゃダメ。ちょっと NG でお願いします。すいません。光栄です、お会いできて。ブランドも始められた。ああ、そうです。ありがとうございます。すいません、めちゃめちゃ嬉しいです。イッチー君とウルマ君と夜、急遽。やば、たまたま飲んでて、その勢いで、ワンワン行こうって話になって。東京はいいですね、そういう横のつながり。いや、めったにないよね。初めてぐらいでしたね、本当に。はい。仙台だとね、もう陸の孤島なので、こういう業界。ああ、そうですよね。こういうとこに来ないといろんな人もお会いできないんで。ああ、よかった。来てよかったです。これですでに収穫あり。ありがとうございます。あれですよね。ユニクロ U もこれからまた始まりますね。そうですね。やらなきゃいけないですよね。今回、見ました？その話がよく。こういう、ちょっとね、イッチョさんと被るから、結構好みが、ね、被るので、被りつつ差別化しなきゃいけないので、私も頑張って。ということで、ぜひ、動画チャンネルともども、ネットでポチリ隊さんも、皆さん、言わずもがなですね。ありがとうございます。はい、ということで、ワークマンのね、SS の展示会一通り見て回りました。まあそうだな、感想としては、まあまずやっぱワークマンは値段安いよね。安すぎますね。正直やっぱりその価格帯的に言うと、ユニクロよりは GU 寄りの価格帯になってるので、本当にカットソーだと1000円、下手したら500、タンクトップとかだと500円、はい、だったし、ジャケットでも本当に1級とかからあって、まあ、高いもので5級とか、はい、そんくらいのプライスゾーンで、まあ、比較的やっぱユニクロより値段は安いかなっていうところで、まあ、その分やっぱり素材は正直安っぽいかなっていう思うものもあったり、ごまかししっかり効いてるつか機能性とか、その分ユニクロ GU にはないポケットのディテールとか機能性っていうところはコスパいいなっていう風に思ったりもしたけど、じゃあ果たしてファッションっていう目線で見るとこのポケットは必要かとか、この機能性は必要かっていうと、正直そんなに必要なスペックではなかったりして、なんかこうファッションの目線で考えるとあんまりコスパがいいなって思わなかったのはちょっと正直なところではあるけど、うん、まあけどその中でもやっぱりあのね、あのファンのついたベストだったりっていう、まあ絶対にユニクロ GU ではないだろうし、おそらくアパレルのブランドでは展開しないようなアイテムがあったり、あとあのノーカラージャケットとかも結構デザイン的には面白いなっていう風に思ったり、まあ物によってはなんかこうファッションにもやっぱ寄せられるアイテムはたくさんあったし、なんか今後多分、ワークマンってもともと本当ホームセンターみたいな、おそらくね、ところから展開して洋服も徐々にこうファッションに寄せてってるんで、なんかまたさらに今後期待できるものは増えてくんだろうなっていうところで、ちょっと今後も追い続けたいなという気持ちにはなったかなっていうのが、まあ、今回の感想ですかね。けどまあちょっとまだやっぱりこう僕のチャンネルで定期的に紹介するようなコンテンツではないのかなっていうふうに思いました。どうですか、イッチー君、今回。まあそうですね、初めてだもんね、はい、まあ、見たの自体が、まあ、確かに安くて品質もそこまで悪くないなっていうふうには感じました。ただ僕はやっぱりその
ちょっと今名前出すとあれですけど、ルメールみたいにやっぱ機能性を削ぎ落としたミニマルの美しさとか、その不必要にポケットが多かったりだとか、あとシルエットもやっぱりまあちょっとファッショナブルにしないとっていうところで、なんか無意味に身幅が大きくて袖丈が短くてとかっていうのもやっぱり気になって、あえてユニクロ U じゃなくてワークマンを紹介するっていう気持ちにはちょっと僕はなれなかったっていうのが正直な感想ですね。まあ、たださっきおっしゃったように、あのファンのついたベストとかはやっぱ着てて楽しかったんですよ ね新鮮だよね。そうなんですよ。だからメッシュのそれこそブルゾンとかもやっぱりまあ見ててテンションも上がったようなものもたくさんあったので、まあ、これからですし、まあ、そういったギミックの効いたものとかを好きな方、まあ、テックって言ったらちょっとあの難しいんですけど、まあ、ちょっとごちゃごちゃしてて着てて楽しくなるような服とかもあったのは事実なので、だからそうだよね、うん、なんかこう意図してないところでファッションになる部分とかも多分あるじゃん、ワンワン見てると、はい、ありますね。なんかそこがにさらにこうファッションの感性が加わったらちょっと化けそうだなっていう感じもしたりはするよね。そうですね、カヨケでついてるシースルーの部分を、うん、ちょっとモードだねって一丁さんがおっしゃった時に、ね、スタッフさんがその発想はなかったですっていうふうにおっしゃってたんで、まあ、なんか別の観点でファッションに落とすっていうのもまあなんかある意味楽しいのかなっていうのはありました。俺結構その本当にワークマンのデザイナーコラボとか見たいなっていう。そうですね、はい、なんかやっぱユニクロ U みたいにさ、なんか有名デザイナーとかじゃな、はい、有名デザイナーじゃなくてもいいけど、なんかファッションのデザイナーが入ることによってちょっとこれ化けるんじゃないかなっていうアイテムとかも増えそうな気がしたんで、生産背景が化け物なのはやっぱりどの商品見てもやっぱ価格が、ね、はい、しかもやっぱりさ、その生産の人がさ、やっぱ結構接客というか説明してくれたけど、やっぱあの熱量を見て思ったのは、うん、やっぱりジャンルは違えど本当オタクな人たちが作ってんだなって思ったから、はい、そうですね、まあ、そういったなんか思いとかが詰まってるなっていう、やっぱクリエイターっていう感じでしたよね、はい、うん、おっしゃる通りです。でなんか楽しかった説明聞いてて、はい、うん、なんでちょっとまあ、ね、またけど本当はあのファンのついたやつとかちょっと一回買ってみようかなと思っては、真夏だったらちょっと買ってたかもしれないですよね、うん、はい、まあ、今回はねちょっとさすがに展示会だから買えないからね、うん、あれだけどちょっと買って実際使ってみたいなっていう風に思いましたし、また購入したらねちょっとレビューとかも改めてしたいなという風に思いますので、ぜひ楽しみにしていてくださいということでですね、まあ、一応ちょっと今回、結構いろんなユニクロ系のね YouTuber さんにもお会いできたので、その方たちのあのチャンネルのリンクもあの概要欄に貼っておきますし、もちろん今回ね撮影1日付き合ってくれたイッチーくんのチャンネルね、はい、イッチーくんのチャンネルはもう僕のチャンネルと違って本当にちゃんと説明してくれてます、もう僕のこと僕結構感覚的なところを言語化してるけど、いっちくんはもっと感覚的な部分っていうよりはちゃんとユニクロのホームページよりもしっかりと服のことを説明してくれてるチャンネルなのでありがとうございます。正直けどなんだろう、店頭に行かれない方なんかはいっちくんの動画を見ていただくのが多分一番わかりやすいと思う。あ、恐縮です。これ別にお世辞とかじゃなくて本当にそう思うんで、ぜひぜひちょっといっちくんのチャンネル知らない方はいっちくんの動画見てほしいなって思いますし、逆に僕は結構色使いとかだったり、あと結構大人のなんだろう、ちょっとワイルドめなコーディネートを提案してますけど、いっちくんのコーディネートなんかは結構綺麗めで、どちらかというとモテ系という、モテ系とはまた違うか、まあ、けど綺麗めなよりファッションを提案してくれてて、少なからず僕は綺麗めなファッションを提案してる YouTuber の中だとイッチー君が一番なんか上手というか好きなコーディネートを提案してる YouTuber。 ありがとうございます。ぜひちょっとイッチー君のチャンネルも覗いてみてください。一応あの弟ということで、ね、これからイッチョとイッチーで、そうですね、字面はもう一緒なのでぜひぜひ、はい、イッチ君のチャンネルもよろしくお願いします。お願いします。ポロリ大丈夫しなくて、え、ポロリしなくて大丈夫、ポロリしないです、ポロリ怖いですねちょっと、はい、はい、ということでこんな感じでじゃあ今日の、Vlog が終わりたいと思います。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。ありがとうございました。まあ、別に高評価押さなくてもいいですけど、あの面白いなと思ってくれた方、また見たいなと思ってくれた方、高評価コメントなどで教えていただけると僕のモチベーションも上がりますので、ぜひぜひよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。